村の中の者が危うくなるぞ。猛虎は年寄りを痛めつけてるんです。ある捕虜が逃げた罰として。痛めつけて何になる。で、どこに捕らわれた。一人は神社、あとの二人は家の中に。いかにして入る。門は開かぬぞ。正門の近くに隙間が、子供が通れる大きさです。俺が忍び込もう。肩がつくまで隠れていろ。門に来ます。내게뭐했어당신의사회도오지요고도하래봐그게어길이없어서
マチの鍛え方を教えろ。断れば首を切り落とす。내게 멋있어. 地の鍛え方を教えろ。断れば首を切り落とす。まずは奴らを。お侍、この縄を切ってくだされ。待たせてしまったな。もう安全だ。タカという鍛冶屋のようにわしも殺されるかと思いました。タカは村から逃げた。安心しろ。しばらく身を隠せ。
る。少しだけ辛抱してくれ。恩に来ます。あの時逃げておけばよかった。ここで死ぬかと思いました。動けるな。何が望みだ。頼む、命。ハゼルちゃん、君だ。飯を探していただけなのに。何が望みだ。てん、ネゲモジッサどこだ。ヤクトステイ。はい。ヒロヒロいかにも。蒙古の掟を受け入れねば村の者を皆殺しにすると脅され諦めるところでした。よくぞ耐え抜いたな。安全になるまで隠れていろ。村のクスシも神社で蒙古に捕まっているはず。頑固者なので怒りを買っておるかも。Come on!
安心するな、行け。去哈尔沃，这又往死了。又缺血了，兵部将。待たせてしまったな。怪我は？ありません。手当てしろと言われたのですが。断ったのだな。しばらくここに隠れておれ。命を出す者が死なねば村は平和になりません。奴は村長の家におります。
侍か。よくも民を苦しめたな。もうこの掟に従えばこいつらは苦しまずに済む。愚かな嘘をつくな。死をもって償うがいい。その首俺が切り落としてやる。やりかは事情があるんだろうね。